トルチャンネルでーす。今回もね、前回の続きで、遠征中の動画になります。前回確かね、名古屋あたりで撮ったはずなんですけど、今回はそれからさらに進みまして、今ちょうどね、静岡県に入ったところですね。今走ってるのがバイパスなんですけど、1号線の名前がちょっと分かんないんで、また分かり次第なんですけど、まあもうちょっと行ったら道の駅の白身坂のところですね。ここから海が見えてくる感じですね。綺麗な感じで、8時
間ぐらいかかってるんですよね。なんで特に大きい渋滞も合わずに、
しいんですけど、信号あっても楽しいですよね。ご視聴ありがとうございました。